島煙火5号玉です。日本史上心の華桜を花火で表現いたしました。心の華。株式会社生島煙火続いて15号玉です。カレー高値す桜華乱舞が八つのように乱舞いたします。豪華乱舞。株式会社生島煙火続いて第2回です。桜咲く春の彩りもイメージいたしました。今宵八つのに咲く桜の花が皆様の思い出になりますように。晴れのスプリングメモリー。
今宵した桜花が皆さんの良き心の思い出となりますように。ありがとうございます。